長良川の戦いで父道山を討った斎藤義辰は新たな国司として美濃統一を強引に推し進めていた。その中で道山に味方した勢力は残らず駆逐され、明智光秀も消息を絶つ。一方東海の覇者今川義元は姪の瀬名を家康に嫁がせることで三河を支配下に置くことに成功。その勢力圏は駿河、遠江、三河の3カ国に及び、いよいよ天下に号令戦と動き始めていた。斎藤、今川が勢いを増す中、弟信行の命と引き換えに内乱を鎮めた信長は家中の立て直しを急いでいた。しかしそんな折、今川義元が大軍を率いて尾張に侵攻を開始したとの急報がもたらされる。桶狭間の戦い。信長様、鷲津丸根の領取り出より急死が、今川の大軍が尾張に向け動き出したようで。で、あるか。頼りになる信行兄様はもういない。利家も出て行ったっきり帰ってこない。姫、ないものばかり数えても勝てはしねえ。信長様、まずは家中の者たちを集めて軍議を。軍議などいらん。すぐに陣触れを出せ。支度が整い次第出陣するぞ。は、承知。柴田の旦那、いよいよ今川と対決ですか。こりゃ手柄も上げ放題ですかね。気楽な野郎だ。相手は今川義元だぞ。本気で勝てると思ってんのか。さあ、おいらには分かりませんが、信長様なら何かやってくれると思いますよ。いい加減なことを。だが確かに信長様は諦めが悪い。なら俺たちはその諦めの悪さに従うのみ。ついに今川が攻めてきたそうね。これで織田家もおしまい。残念だ。しまいかどうかまだわかるまい。あなた、まさか勝つ気でいるの？当たり前だ。いかな大軍も不意をつけば崩せる。俺はこの戦で義元を討つ。本気なのね。呆れた。最後に立っているのは俺か義元か。機長、お前が見届けろ。いいな。ええ、そうさせてもらうわ。俺のやり方見せてやろう。皆の者、兵を進めよ。今川との兵力差は歴然。正面から当たっても勝ち目はあるまい。前線の味方が敵を引きつけている隙に桶狭間山を抜け、田楽狭間に奇襲をかけるぞ。敵襲か。よし、
感動にも賞を置いていたか。急ぎ打ち払い、煉獄狭間へ向かうぞ。本陣を置く全勝寺砦が落ちれば終わりだ。その前に勝負を決してやる。我が命、ここで尽きようとは。討ち死に。あれ、こんなところで討ち死に。惜しまず言いかけよ。織田勢を生きて返すな。信長様、大竹をお頼み申しましたぞ。討ち死に。あの者らの死は決して無駄にせんぞ。煉獄狭間は目の前だ。この勢いで進め。開門。吉本、覚悟。奇襲だ。皆の者、落ち着け。この俺を止めようとて無駄よ。頃合いか。信長を包囲せよ。本田平八郎忠勝、追参。何？旬が読まれていたか。影武者に増援。私たちがどう動くか吉本にはお見通しだったよ。あそこが敵本陣ってわけね。見てなさい、すぐに落としてあげる。大変、山の方から敵が。落ち着かれよ、ね。敵が来たなら迎え撃つのみだ。開門。壊してくれ。吉本は煉獄狭間に着陣したと見せかけて俺を本陣より釣り出そうとしたのだ。策が当たり、吉本は慢心しているはずだ。その油断をつけばまだ勝機はある。役目は果たした。飛行。信長様は無事か。くそ、ねまに食いてる場合じゃねえよな。どけどけどけ、槍の又瀬様のお通りだ。又瀬め、ようやく戻ったか。侮ったか。ここは引こうか、あるまい。なんと目覚ましきご活躍。潮時か。織田も少しはやるじゃねえか。七にとどまる通りはない。急ぎ抜けるぞ。開門。信長様、遅い。いいから手を貸せ。待たさ、お前の力が必要だ。おお、なんだってやってやるぜ。
終わりのうつけめ、まだあがきおる。世に立てつく愚かさはその身で知るがよい。そこか、吉本。次から次へと。このままじゃさすがに厳しいか。待たざ、権六を助けて引き上げさせろ。起死回生の一手がある。成否はお前次第だ。分かった、俺に任せてくれ。もはやうつけは風の前の塵に同じ。そのまま押しつぶしてやるがよい。兄上に加勢したいところだが、今川には恩がある。裏切るわけには。開門。家康、やはり来ていたか。討ち死に。せっかくの奇襲も無駄に終わった。まだ負けを認めないの。戦はこれからよ。俺式で諦めた。メイドで信行に合わせる顔がない。もう最悪よ。信長様が来てくださったぞ。みんな踏ん張ってこうぜ。討ち死に。聞かせてもらう。皆大義。さればこの砦は手放してすぐに撤収せよ。代わりに承知。皆砦から撤収するぞ。他の戦地にいる味方にも伝えよ。一兵でも多く欲しい。かき集めよとな。敗北条件変更。悔しいがここまでか。兄上、戦いたくはありませんが、吉本公への義立てがまだ。霧に縛られ忍従の道を行きたいならば止めません。だが悔いは残すな。厳しい状況だな。進むべき道は己で見定めるもの。行け家康、あとは好きにせよ。兄上、しばし時をください。織田は本陣を捨てて逃げ散ったが、うつけのあがきもここまでよな。開門。今川が動いたか。策がなるまで時を稼がねば。家康様が引かれたようだ。我らも一旦引き上げよう。目障りだ。今川の強さ、尾張の者どもに見せつけよう。引くことは断じて許さぬ。討ち死に。織田の奴らが来たぞ。逃げろ。敵の二だか。残らず奪っておけ。急げ。
それを止めようとて無駄よ。まだ懲りぬ。さらに攻め立てよ。うつけ目に馬車の部位を見せつけるがよい。開門。援軍かかれ。油断した今川勢を突き崩すのだ。うわ、後ろから織田勢が。これで今川勢は崩れよう。今こそ吉本を討ち取れ。おじ様には指一本触れさせないんだから。やはり兄上と共に歩むのが徳川の道。瀬名には引いてもらう。家康、腹をくくったようだな。己、まだあがく。いかに羽虫が騒ごうと、今川は微塵も動じぬわ。おじさま、ごめんなさい。開門。残すは吉本の首ただ一つ。来るかうつけ、余が手づかり引導を渡してくれるわ。久しいな吉本、その首もらいに来たぞ。身の程を知らぬうつけ目が、己が無力に絶望し果てるがよい。諦めなかったから道が開けたんだ。本陣を空にして敵の油断を誘うだなんて、あの人は驚かされてばかりよ。
うつけめ、化けおったか。力なき者は力ある者に従うが道理だったな。認めぬ。この左文字を掲げ天下を滑るは今川義元ぞ。いやお前の野望も左文字もこの信長がもらい受ける。それで、あの赤子はどうした？ああ、桃園に預けてきたよ。食うに困らねえようにはしてくれるはずだ。そうか、手間をかけたな。なあ信長様、少し織田を離れて頭を冷やして、俺はお前ら兄弟の本当の思いに気づいたんだ。だからこの先は何があろうと信長様についてく。それだけは言っとくぜ。ああ、覚えておこう。この先ずっと今川にこき使われるものと思ってたが、どさくさで独立できて万々歳だな。それも兄上の寛大な処遇あってのことだ。この先の戦いでしっかりと恩を返さなくては。今川に従うことで生き残ってたくせに、いい気なものね。瀬名、義元公はもういないのだ。そなたもここが嫌なら駿河に戻ってもよいのだぞ。おじさまの言いつけで私はあんたに嫁いだの。おじさまはいつも正しかった。だから今川には戻らない。一生あんたから離れてあげないから覚悟なさいね。これからもよろしく頼む。見届けたわよ。最後に立っていたのは確かにあなただった。言っただろ、俺は殺されても死なん。本当にそんな気がしてきたわ。おお、お前が笑うとは。不思議ね、あなたといると心が少し軽くなる。少しか。お前の心にはまだ親父殿が居座っているらしい。そうかもしれない。いつか父上の呪縛から解き放たれる日は来るのかしら。